こんにちは。今回はバスタオルを使った背骨のストレッチを紹介していきます。まずバスタオルを幅が15センチぐらいになるように折りたたんでいきます。細長くなると思うんですが、厚さは私のバスタオルでは3センチぐらいになってます。で、1センチでもストレッチ効果は出るので、バスタオルじゃなくても厚みが1センチぐらいで、幅が13センチぐらいなるように作っていきます。で、今回はバスタオルで案内するんですが、お家にあるこれはヨガのボルスターというものなんですが、こういう形のもの、こういう形のクッションがもしあれば、高さは苦しくない程度だったら何センチでも出しても大丈夫です。頭に圧がかかりやすくなるので、その場合は枕とかも使っていきます。今回はこのタオルやっていくんですが、このタオル設置するときに自分の脇の下、わかりますね、脇の下にぐんと設置できるぐらいにポジションを作っていきます。で、このまま両サイドに持ったままゴローンと横に寝転がるだけです。で、ゴローンと寝転がって、この持ってたタオルを離してもらって、手はまっすぐ伸ばすか、もしくはこのタオルの上に肘ついてもらって胸の前に手を重ねる、どっちでも構いません。で、膝はこうやって曲げたままでも伸ばしたままでも大丈夫です。で、目線は天井を見とくんですが、ちょっとわかりますか、この3センチの高さなんですが、私血管出てきてないですかね、頭に結構圧が頭にかかってきて鼻声にもなってきてるので、こうなった場合は頭の下に高さを出してあげます。さっきとこの同じバスタオルを私は畳んで作ってます。枕を入れてもらって、苦しくないかななど観察してもらって、鼻声もさっきよりマシになってきてるので、私はこのままポーズをとります。で、皆さんもご自分の高さ、この胸の下のタオルもしくはクッションに合わせた高さで枕も入れてあげてください。この胸の下にタオルを入れることで、見えますかね、この胸椎という部分、胸の骨、背骨のところですね、がストレッチされて、いつも猫背で呼吸が浅くなってしまっている方なのにおすすめのストレッチです。ね、私今このポーズに入りながら喋ってるんですが、できるだけ喋らない方がリラックスが高まるので、もうこのままお休みしてもらった方がいいと思います。このポーズから抜けるときは、一度膝を立ててもらって、人によっては腰が反りすぎている場合もあるので、膝を立ててもらったらお尻を一度上に上げてもらって、腰を一度まっすぐにします。で、そのまま横にゴローンと倒して、体も横を向いてゆっくりと頭が最後になるように起き上がってきてもらって、で、今までこの背骨をキュッと前にやってたので、それをちょっと緩めていくために膝を立てて、こうやって座りますね。で、そのまま体をこの足に預けてもらって、ガクーンと下を向いて、今まで伸ばしていた背骨を丸めていきます。で、もういいかなと思ったらゆっくり頭を起こしてきて、ポーズから離れます。今度は家にある抱き枕でやってみたいと思います。では抱き枕を設置したいと思います。できるだけ丸いというよりもちょっとなんか平べったい感じのものがあるといいと思います。設置していきます。さっきと同じように、ただこれ高さが高いので頭の下にクッションを入れていきます。ゆっくりと横になるんですが、この見えますかね、この端っこ曲がってるんですが、この端の部分、
この端の部分がちょうど脇の下から出るように設置していきます。私これじゃあクッションが低くて頭が下がりすぎてるので、もうちょっとクッションを足していきます。もう一個クッション足します。頭の下にクッションを足して、いい感じですね。まっすぐ伸ばすか、このままクッションの上に肘を置いて胸の前、そのまま手を肘を曲げて W の形にやっても大丈夫です。まっすぐ伸ばすか、肘を曲げて W、 どっちでも構いません。さっきより肩がクッションよりも下に落ちているので、さっきよりストレッチ効果が高くなっています。膝を立ててても膝を伸ばしててもどっちでも構いません。このポーズから離れる時も一度膝を立てて、お尻を上に上げて、ゆっくりと横にコローンとなって、手で床を押して頭が最後に来るようにゆっくりと起き上がって、でまたさっきと同じように膝を立てて上半身を前に倒して背中を伸ばします。もういいかなと思ったらゆっくり頭を上げてきてポーズから離れます。普段から猫背の方はこの胸の前が硬くなっているので、このポーズで胸の前をストレッチして、背骨も同じくストレッチして、普段より呼吸が入りやすくなると思います。お家で試してみてください。